やっと俺らと戦う気になってくれたか。相手の力を全て引き出して勝負したいと思うもんなんです。相手の出方を探り、自分の力を分からせて。そんなんじゃおめえ本気出せねえよな。じゃあ行くぜ。ようやくスーパーサイヤ人ブルーの力を見せたか。どこへ行くんだ。こいつはめったな。ブルーの二重米海王拳でもまともにダメージ与えることができねえなんて。おめえの強さはよくわかった。そんならオーラのとっておきを見してやる。
集められないんだ。みんな悪い、オラに現金分けてくれ、頼む。すまねえみんな、まだ足りねえ、木を集めに時間がかかりすぎる。待ってやる。待ってやると言っている。お前にとって特別な技なんだろう。全力で来い。ずいぶん決めがいいんだな。きたジレン、オラに時間を与えたことを後悔するなよ。これがオラたち第七宇宙の元気だ。特にジレン、あれをたった人睨みで御するほどの気迫、彼からは遥か高みの力を感じます。のそのまた限界、破壊しろ孫悟空を。お前の勝利だ、ジレン。
ドキドキだね、ワクワクだね。孫悟空、あやつ一体。今は様子を見ましょう。何せあのような悟空さん、私も見るのは初めてです。力の差を孫悟空が一瞬で飛び越えたんだ。確かだ。そして弾かれるたびに早く鋭く重い刺激をジレンに与えている。なんとも目が離せない展開です。ワクワクだね、ドキドキだね。現在消耗しきっていた肉体の一時的な原動力としても、元気玉のエネルギーは確かに作用しているのでしょう。あの暑さ、どうなりますかね。興味深い存在だ。だが、この暑さ、それがお前の限界だ。
ビリビリ来てんぞ。孫悟空、己の強さを追い求めるのはなぜだ。わかんねえな。強くなりてんだ、とにかくよ。そうか、わからないか。おめえも強くなりてんだろ。強さの先にあるものを求めている。同じだな、オラムだ。もっともっと強くなりてんだ。じゃあ第2ラウンド行ってみっか。ジレン、お前の力を見せてみろ。あ、ベジータ汚ねえぞ。今度はオーラが相手だ。ジレンは倒せんぞ。ああ、分かってっさ。来てた。あそこはさっきオラが罠仕掛けたところだ。あの爆発の中をまっすぐ進んできやがる。化け物め。Yeah!
こんなジレンを見るのは実に久しい。ジレンは俺たちの攻撃食らってもびくともしねえぞ。勝負はこれからだ。Yeah!
なるほど。お前たちの力は見せてもらった。この程度か。おい、何言ってんだ。うわとまともに戦えるのか、悟空たちは。終わりだ。カカロット、あとは頼んだぞ。できんな。お前に託して何になる。信頼など何も生まぬ。本当にそう思うか。
今のお前ではそれが限界か。ベジータが、そしてみんながオラに託してくれてんだ。ここで負けるわけにはいかねえ。終わりだ。アカロット！信頼など何も生まぬ。誰かのために自分を犠牲にする、これも人間臭くていいな。カカロット、あとは頼んだぞ。次にあの瞳の輝きが消える瞬間、それは全ての決着の時。孫悟空、これまで神々を驚かせ続けてきた二人の決戦。なんて凄まじい攻防。攻めようとする瞬間、
頭を駆け巡る様々な思考、そして判断、身勝手の極意においてそれらは技を鈍らせ、本来あるべき威力の発揮を妨げる枷となる。このまま一撃も有効ダメージを与えられず、いたずらに時間と体力を消費するのは避けたいところですが。見立てるほかあるか。そして力の底、一度の手合わせ、そしてケフラとの戦いの観察で、すでに見極めていたか。悟空さんは今ただひたすらジレンに、いえ戦いそのものに全身全霊をぶつけ続け、己を熱く激しく燃え上がらせているのです。宇宙の消滅、力の差、迷い、焦り、恐れも、その炎の中で無へと感じ、感じられるのは己と相手、そして戦い。やがてそんな認識すら霞んで消えゆくほどに、熱く早く本能よりも深い領域を突き進む、その先にこそ早く終わらせろ。攻撃も勢いが増している。あれは孫悟空、やつの動きが守りから反撃に転じ始めているというのか。
ピカーってなった、うわーってなった。ひょっとしてあれ全部悟空の木なのかな。ギラギラ眩しくて熱い、すっごいことが起こりそうなのね。今の確かな一撃、そして俺を倒すためにここまで高めたその熱さ、答えねばなるまい。何がどうなろうと勝てばいい。避けることも止めることも叶わぬ絶対的な力で確実に仕留めるのだ。やれ、ジレン！孫悟空を倒せ！これで終わりだ！本当の勝負だ、ジレン。孫悟空。だからといって調子に乗るな。
そんなはずはない。俺は負け、負けるはずがない。強さこそ正義、強さこそ絶対だ。勝たなければ意味がない。負けたら全てを失ってしまうことになる。あの時のように。俺は二度とあんな目に遭わぬ。だから、だから、あっ。
体力はもう残っていないはずだ。ジレン、まだ終わりじゃねえぞ。なぜだ、なぜ何度やられても立ち上がれるんだ孫悟空は。17号やベジータ、それに他のみんながオラに託してくれたんだ。その思いにかけてもここで一歩も引くわけにはいかねえ。黙れ、そんなもの俺の力の前では無意味だ。無意味じゃねえってことをオラが見せてやる。なんだと。それを認めたら俺の今までを全て否定することになる。そんな力俺は信じない。そんなもの簡単に消え去るんだ。の信じてる力なんぞ簡単に消え去るんだ。あんな風にな。ほら、別に正義のヒーローでもなんでもねえ。けどな、仲間を傷つける奴は許さねえぞ。どうした、なぜとどめを刺さない。おめえほどのやつだったら本当は気づいてんじゃねえか。オラが言ってることを。言いたいことはそれだけか。決着はもうついたんだ。早く落とせ。Thank you.
負けていいのか。やるんだ。誇り高き戦士孫悟空、このような形でお前との決着をつけねばならぬのは不本意だ。だがお前の存在が消えてもお前は俺の記憶の中で永遠に生き続ける。さらばだ。二人とも任せっぱなしになっちまってよ。再び立つか、俺の前に。あなたからの礼なんてよしてください。